おはようございます。マジックアゲです。本日の安全運転の心得を、4箇所重点に置いて今日も一日やっていただきたいと思います。まず1、スピードの抑止、2、正しい合図の励行、3、交差点右左折安全確認の励行、4、老人子ども自転車等に注意ってことでよろしくお願いします。また、今日作業前の、準備運動、腰痛対策として、各自仕事前にしっかり準備運動をしていただいてよろしくお願いします。